皆さんおはようございます。こんにちは。こんばんは。パインです。今日ですね、前に、なんだっけな、くしゃみのチャレンジあったじゃないですか。あれが再生回数が良かったんで、チャレンジとして何回もやっていきたいと思います。100までいきたいです。100までできればもう、完璧よくやっていきます。これ、けど無理。そっかです。待って、鼻水が。涙が出てくる。あと、そして鼻が詰まる。なかなかくしゃみができるできない。ダメです。今日くしゃみ出ないです。右がダメだったら左でやろう。ダメです。今日のチャレンジは5回 ?4 回わかんない。5回でいいか。4回か。じゃあ今日のチャレンジは4回できました。まあ、100目指せるように頑張ります。というわけで、じゃあ。